皆さんは飛行機の整備士に役割があることをご存知でしょうか。出発前や到着後に窓の外に見えるのはライン整備士です。ライン整備士は ANA グループが就航する各空港に配属されています。地上に降り立ったばかりのエンジンも冷めない巨大な機体に向き合い、最前線で整備・点検を行って、次の出発までの短時間で機体を万全の状態へと整えます。皆さんこんにちは。私はライン整備を担当しています。ライン整備の仕事についてご覧ください。ANA グループの整備を大きく分けると5つの役割があります。このチームを E チーム ANA と呼び、日々それぞれの役割のプロフェッショナルが協力し合い、飛行機を安全に運航しています。今回はライン整備士に注目します。 ANA グループのライン整備士とは、各空港に配属、短時間で運航可否を判断。主な仕事は運航整備と夜間整備。ライン整備士の仕事を大きく分けると、運航整備と夜間整備の2つがあります。運航整備は到着した機体を次の出発までの間に整備します。パイロットからフライト中の状況を確認し、外部点検、機内点検など定められた項目を一つ一つ確実にチェック。運航を支える様々なスタッフとコミュニケーションを取りながら、全ての作業を限られた時間で行い、安全で快適な飛行機を提供します。夜間整備は、最終便で到着した機体を翌朝の始発便までに定例整備と不具合修復作業をします。定例作業は飛行時間や着陸回数などに応じて細かく点検・整備の内容が決められており、飛行機の種類ごとに膨大な項目があります。点検をして異常がないことを確認したり、定められた時間で部品を交換したりと様々です。翌日の始発便までに作業します。不具合修復は、不具合状況をマニュアルに照らし合わせて修復します。パイロットや客室乗務員から不具合の情報を正確に入手して、不具合箇所を特定、どのような処置が必要かを判断し、チームワークを発揮して限られた時間内に作業します。 ANA グループのライン整備士は早番、遅番、夜勤の3交代制で勤務しています。早番は運航整備を、遅番は運航整備と夜間整備を行います。夜勤では定例整備と不具合修復を行って始発便に対応します。出社後、カバーオールに着替えて身支度を整え、コントロールルームに向かいます。コントロールルーム内で整備・点検をする飛行機の最新情報を取得して、これから行う作業の内容確認をします。無線機、工具、部品など必要なものが用意できたら、機体に向けて出発します。夜勤や外での仕事は大変ですか？夜勤、悪天候や真冬の整備では大変な面もありますが、それ以上に航空機の運航を支えているという達成感があります。最後に整備士の視点で整備作業を疑似体験してみましょう。大きなボーイング787を見上げながら、ライン整備士の視点で運航点検の模様をご覧ください。飛行機の前方から点検を始めます。まずはじめに、飛行機の鼻の部分にあるレドームと胴体の前面付近を点検します。次にノーズランディングギア付近を点検します。前方を照らす着陸灯やタイヤにダメージがないか、油脂類の漏れがないか確認します。機体前方部にはヒゲのように胴体から飛び出した速度を計測するための微糖管や着氷を検知するアイスディテクターがあり、損傷がないか点検します。胴体下面を点検します。こちらは夜空を見上げた時によく見かける赤い点滅の正体であるビーコンライトです。
レンズにひびなどがないか確認します。次に翼の下側を確認しつつ、エンジン後方の排気側から内部を確認し、エンジン下部に油脂類の漏れがないかも点検します。エンジン前側に回り、飛行機の推進力を生み出しているファンブレードやインレットカウルの状態を確認します。次に翼の端にあるライト類の点灯を確認します。左の翼、前側には赤いライト、反対側には緑のライトが装備されています。翼の後ろ側は左右どちらも白いライトがついています。メインランディングギアを点検します。構造上のダメージや油脂類の漏れがないか、ブレーキやタイヤの状態に異常がないかなど確認します。ドア、胴体の点検をしながら後部へ移動。最後に尾翼部分の点検です。ライン整備士は毎日これらの箇所をしっかりと点検し、安全な飛行機を提供しています。整備を終えた機体はお客様をお迎えして次の目的地へ飛び立ちます。滑走路へ向かう航空機を送り出す時がライン整備士にとって最も誇り、やりがいを感じる瞬間です。最後までご覧いただきましてありがとうございました。今後も E チーム ANA 各役割の詳しい紹介やどうやって整備士になるかなど深掘りしていきます。高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。 ANA Inspiration of Japan